織田信長、浅井の誇り、今ここにあり。血を吐きに泣いて戻るか、ホトトギス。木の灯火に惹かれるままに。 どうして来てしまったの？つまらぬことを聞くな、一。あの日交わした花の誓いを忘れたか。私は決めたのだ。弱き己すら受け入れると。この花を、真偽を必ず役様に届けると。長政様、愚かな。 闇の息吹に焼かれよ、浅井備前守長政様。やめて！長政様、長政様、長政様、泣くな、一。 花の誓いを忘れた。長政様、いや、魔王のおっさん、パーティーに参加しに来たぜ。構わねえよな。第六天魔王、織田信長、 この槍にかけて必ず打ち果たせ。犬と蛇、獣2匹が何するものぞ。あっはっは、さすがは信長公、義弟であれ情け容赦ありませんね。 光秀、このたわけが今まで何をしていた。これは失礼。彼らの配下を抑えるのに少々手間取りまして。おやおや、他でもないあなたがこのような者たちと刃を交えることもありません。あなたを葬る者、それはこの私を置いて他にはいない。兄様、 敵は本能寺にあり。なんだと、私はこの日を待ちわびていたので。ああ、あなたに仕えてよかった。あなたを殺し、心を満たす。そして、 私は人となる。